ショータイム、はい、ショータイム二等兵の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます、はい、もう悩む本当日々、うん、何にあの何ってわけでもない、何って何ってわけでもないんですけども、うんうんうん、日々何かをやる、うん、なんかうまくいくんだろうな、これやるとうまくいくといいなっていうのを想像して、うんうん、例えばライブをやる、うん、動画を撮る、うん、ってやるじゃないですか、うんうん、それが全然うまくいかない、うん、思った効果が出ない、で家に帰ると、うん、そんなことやって意味あるのっていう疑問を投げかけられるとか、うんうんうん、まあいろいろで、はいはいはい、あ俺ってこんなことやってていいのかなとか、これでいいのか、これでいいのか、うん、みたいなことを悩む、うんうん、で何かいいこと書いてないかなとかって、うんうんうん、いろんな本を読む、うん、で昨日ちょっとこんな本、日本人とアイデンティティ、うん、心理療法家の着想という、うん、河合駿さんもお亡くなりになってしまったんですけども、うん、京都大学の名誉教授でユング研究所で学び、うん、日本でそのユング派心理療法を確立したという方なんですけど、うん、まあ、その方が書いていらっしゃる本で、うん、日本人の心の深みというところに魂の復権っていう項目があって、うん、現代人の多くは苦悩を背負ってるよねと、うん、で、まあ、これちょっと1990年ぐらいの本なんでちょっと古いんですけども、うん、筆者が仕事を始めた頃には、うん、ちょっと性とかお金の話を公にするのがタブーだった時代だったので、うんうん、そこに焦点を当てると、うん、相談に来た人の悩みが明確になって問題が解決するっていうことが多かったが、うん、もうこの頃からもそういったことがオープンになってくると、うん、どこに光を当てるのか、うんうん、どこに光を当てるとその悩みを解決するのかっていうのが難しくなってきている、うん、確かにと、うん、そうですよね、もう今も多分そんなところですよね、うん、あ、もっとそうかもしれない、分かりにくい、多分多様化って話で、そうですね、うん、で昔はまあ、人間が抑圧している性、うん、セクシャルなことに光を当てることによって治療がなされるとフロイトは考えたが、うん、その性が最初からあらわに示されるとしたら、その現代人が今抑圧しているもので何を探せばいいのだろうっていうところから、次に出てくるのがその人間自分の心の奥深くに存在していながら現代人がその存在に気づいていないもの、あるいは忘れ去っているもの、それは魂なのではないか、魂、魂で今日は魂のことについてちょっと考えたいなと思いました。というのは今ではもうロケットで月に行けちゃう時代、昔はなんか天に登ればね、うんうん、なんて言ってたら、うん、天に登ってしまえる時代、うん、超えちゃったじゃないですか、うん、で宇宙があるよって分かってる、うんうん、中でも魂について考えるのは意味があるのではないか、でここで書かれているのは、つまり人間はこの世で実に多くのことをなし、多くのものを獲得するが、それは全て死んだ時にこの世に置いていかなければならない、うん、そして死者としてあの世に行き、あなたは何を持ってきたのかって聞かれた時に、そこに示せるものが魂だと考えてみるのであるみたいなところにちょっと心打たれてですね、あ、隊長とちょっと魂について喋りたいって考えたんですよ、はいはい、昔は映画でなんかその21グラムなんて映画があって、それはなんか人が死ぬと21グラム軽くなるみたいな、お魂の重さやんみたいな、うんうん、魂について喋りたいって言われた時に何を思いましたか、うん、まあ、魂がそもそも何かですよね。そうですね、これでいくとなんか最後に持ってきてるものなんだろうな。で、あの、うん、ユング派の分析家ジェームス・ヒルマンは、うん、魂は定義できない言葉であるという、うんうん、っていうふうに言ってると、うん、で我々の意識をはるかに超えた存在であり、うん、明確な言葉によって定義できないが、うん、我々はそれについてファンタジーを語ることによって、うん、その一端を伝えることができるみたいな、だから物語があるみたいな、うん、
ことを言っていて、うん、あ、なんか僕もなんかこんなこと言いたい、うん、魂について喋りたいっていうの、うん、人それぞれって話、あ、要は、あ、人それぞれあっていいとは思うんですね、あの、そのそれぞれ魂とはこう思うっていうものがなんか悩みの解決になるんじゃないかって僕は思った、うん、だから魂ってなんだろうっていうのを考えるのがファンタジーだって言ってる、うん、ファンタジーを語ることが魂っていう何かにその近いものを語ることになってるのではないかっていうことを言ってるのかなと思ってますあ、僕今わけのわからないことを言った、その魂が、まあ、言葉では表せないっていうのは多分その通りだなと思ってて、はいはい、でそれがこのさっきの 21g 減るっていうことは、はいはい、何らかの現象が起こってるわけじゃないですか、まあ、なんか科学的にはなんか血液が凝固してみたいなのもあるみたいです、うん、そうすると、はい、それはまあ魂じゃないって話ですよねっていうのもあるけど、まあ、それは置いといて、うん、でもっていうのを語るのが面白いのかな、あ、で僕はとか、はい、で僕はあ、それがこのファンタジーなんだろう、うん、いろんなことを提示して、うん、いろんなことを考えていくことが大切なんだよ、大切なんじゃないかと言ってるのかなと思ったんですよね、あ、で、うん、僕は、うん、僕悪い癖で、うん、本に書いてあるから、うん、そうなんです、うん、っていうところがある、うん、僕はそれはあまり意味がない、あ、意味がない、意味はあるけども、うん、別に正解、これが正解だと言ってるわけではない、うんうんうん、で、あの隊長はなんか魂のことについて僕が昨日喋りましょうよって言った時に、うんはいはい、なんかその魂、あの、なので今の話を聞く前、魂について語りましょうよって聞いた時に思ったことは、はいはい、そもそも魂って何なんだ、よくなんか漫画では出ますよね、ふわって抜けてく、うん、抜けてくもの、そういうものなのか、はい、とか例えば輪廻転生みたいなはいはいはい、ものなのかっていう、なんか物質的にあるものなのか、まあ、そうやって人はあの自分の未来を考えて、うん、安心につながるのか、うん、要はそのお天道様が見ているとかっていうのも、うんうん、なんか魂に近いような気がしている、それは、うん、とこう気持ちの問題、そう、要はの話なのか、あ、僕はそれを魂と言ってる、例えばお天道様が見ているっていうのは自分が頑張ってんだからきっといいことがある的な発想じゃないですか、お天、あとは悪いことできない、そうそう、悪いことできない、悪いことが起こる、はい、っていう、まあ、なんか気持ちの問題なのか、それとも本当にそういうなんか法則みたいなのが存在していてっていうちょっと科学的な問題なのか、あ、で僕はどっちで話をしても、うん、いいんじゃないと思ってるんですけど、はいはいはい、魂どうですか、魂、あ、で、うん、あ、僕は今あの思ったのは、うん、天に昇っていくものがあって、うんうんうん、この本では、うん、その物質的なものは全部置いて、うん、上に行って、うん、あなたは何を持ってきましたのか、うんうん、と考えるのがいい、うん、っていうのはなんか、あ、よくそのお天道様が見ている、うん、っていうのも、うん、なんか全部世の中をよりよく、うんうん、より良い世界にするための教えなのかなってちょっと思ったんです、うん、なのでこの物質的な今の話を僕が聞いて思ったことは、はいはい、それは心の満足なのかな、でも心の満足と物質的な満足って結構つながったり、うん、今はしてるじゃないですか、死ぬ時にですよ、死ぬ時にお金をいくら持ってても意味ないじゃないですか、もう明日死ぬ今死ぬみたいな時に思うことって、こう俺っていろんな人に愛されてんだなとかっていう心の満足を持って死ねるかどうかみたいな、そうやって死にたいですよね、そうやって死にたいじゃないですか、でそれがこうそれを魂って言ってるのかなとか、本当にこう霊界みたいなものが存在していて丹波哲郎的な言った時にあなたは何を思ってきましたかみたいな話なのか、イコールですよね、でもそれってイコール、あの、その実際あるか心の問題なのかあ実際あるかどうかはっていう、そう置いといてもいいんじゃないですかねっていうところが気になったっていう、あ、うん、あ、そういう話をしたいのかな、僕は、うん、あの スピの人間なので、うん、あのいいことをしようねっていや、まあ、いいことをしようねでいくと、はい、多分どっちの定義も一緒じゃないですか、僕の中で
精神的な満足、死ぬ時に精神的に満足して、はい、こう死んでいけるのか、本当に実際にその霊界みたいな天国みたいなのがあって、いいことしないと天国に行けないとかって思ってるのか、はい、まあ、それって結局こう今生きてる今この瞬間においてはどっちでも同じことをしなきゃいけない、いいことしなきゃいけないとか変わらないじゃないですか、はい、天国があるにしても天国みたいなものはなくて、はい、まあ、死ぬ瞬間に自分が満足できるのか、はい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 、にしても、まあ、実質、まあ、同じところを目指さなきゃいけないそうですね、そうっていう意味であればまあ同じなんですけど、あと、うん、気持ちイコール魂、気持ちイコール魂、あ、なのでその定義がどっちなんだろうなっていう、脳イコール気持ちイコール魂、うん、A イコール B イコール C、うん、脳と気持ちと魂が一緒、うん、一緒で行った時に、うん、何全て物を置いて、うん、その気持ちが上に行ったと考えた時に何を持ってきたか、うん、で答えられる自分になってるといいな、うん、だから現代ではそれを目指すべきだ、うん、べきっていうと苦しい目指したい、うんうん、で多分同じなんですよね、こう精神的なものとも、まあ、結局そこにそういうのものを持っていきたいという気持ちで一緒じゃないですか、死ぬ時に満足して死にたいと、はいはいはい、そうですね、天国に行った時にそういうことが言えるような状態でいきたいみたいな、悩みとどう向き合えばいいんですかね、うん、悩み、まあ、だからそういう欲求があるから逆に悩む気もしますけどねそういう欲求、あ、幸せになりたいっていう欲求、そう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 、幸せになりたいから悩むわけじゃないですか、幸せじゃないと思ってるから悩む、そう、もっと幸せになりたいとか今は幸せじゃないとか、はいはい、って思うから、じゃあどうしたら幸せになれるんだろうかとか悩みますね、それは、うん、お金が必要なのかとか、はい、愛情が必要なのかとかもっと物質的なものなのかとか悩むじゃないですか、はい、だけど本当に何にも目標がなければ逆に悩まない気はするんですよね、そうすると生きていけるのかって思っちゃうんですよね、なのでそこはこう生きていきたいっていう目標があるわけじゃないですか、はい、だから本当に大富豪の息子で、はい、腐るほど金はあって、はい、もう朝起きたらご飯も、まあ、朝昼晩ご飯ちゃんと出てきて、はい、住む場所もちゃんとあってみたいな、それがもう確定されてて、でもいつ没落するかとかってちょっと思っちゃうんですよね、それがあの、まあ、例えば没落しない過程ですよ、生きていくことに対する悩みはなくなるわけじゃないですか、はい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 、っていう状態になると多分違う悩みは出てくると思うんですよね、もっと目立ちたいとかもっとモテたいとかまあ違うのは出るんでしょうね、うんうん、だけどそういう目標が全くなければ全く悩みはないと思うんですよ、はいはい、うん、なので幸せになりたいって思うことが悩みを作ってるうん、みたいな部分はあるとは思いますけどね、でも多分見てる、うん、見てくださる方いらっしゃるとすると、はいはいはい、誰しもその大富豪のっていう条件はなかなかないじゃないですか、はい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 、ほぼないです、ほぼないですよね、うん、本当にまあ実際の社会でいくとそれこそ没落する可能性とかありますからね、はいはい、だと、うん、だとすると、うん、やっぱり誰もが幸せになりたいと思って悩んでいる、うん、そう解決ならないですね、そうで悩むから苦しくなる、悩むから幸せが遠のくみたいな部分もあるじゃないですか、そうですね、そう悩むと苦しいですからね苦しくてこんなんじゃいけないんだ、こんなんじゃ幸せにならないんだとか、こう、うん、あの幸いにも死にたいとまではならないんですけども、なんかもう何やってもうまくいかないっていうのは本当思うんですね、うん、だから難しいですよね、まあ、考えるからですよ、知能があるから、まあ、だからこそ人類が発展してるみたいなのはあるんですけど、このソウルを魂ソウル、うん、どう扱うと、いや自分らしく、まあ、この自分っていうのが問題なんですよね、自分ってなんだ、うん、で自分ってなんだっていうタイプ付ける本はいろいろあるんですけど、うん、あなたはこういうタイプです、うん、ってなるんですよ、うん、で、うん、その先大事なのはその先よと、うん、って思うんですよね、だからこう一つ問題が解決すると、はい、次なる問題が発生するとか、まあ同時並行でいろんな悩みがそうそうそう、よう挑んで走ってますから、だから自分ってどんな人なんだろうってまず悩んだとして、はい、
あなたはこういうタイプですって言われると、はい、じゃあどうしたらいいんだよそうなんですよ。じゃあそんな僕はどうしたらいいんだよって悩むわけじゃないですか、はい、選択肢は、うん、そうだーって広がってますからね。あの学校出た瞬間、うん、でまあ考えても答えが出てこないみたいな、うん、そうなんです。で例えばエニアグラム、あもうこれエニアグラムの、まあ、我々がやってる、よくやってる、よくやってるあのエニアグラムっていう、はい、まあ、タイプ分析して、はい、あなたはこうするといいですよみたいなのがあるじゃないですか、はい、ありますね。であなたはこうするといいですよって言われても、言われましたよ。例えば不安じゃないですか、まあうん、あの日々先を考えて不安に思っている、はい、だからあなたは不安を手放しましょう。どうやって不安を手放すって、はい、これはだって生きていくために培った知恵ですと戦略ですと、私の、うん、防衛本能、はい、これを手放すと死んじゃうじゃんなんですよね、うん、そう、それと死んじゃうじゃんっていう悩みと、はい、まあ、本当にだから本当に不安を手放していいのかっていう悩みと、はい、不安を手放すのがいいっていうのは分かったと、はい、その不安は手放す、どうやって手放したらいいんだよっていう方法が分からない、はい、っていうとこなんですよね、うん、でこういろいろ調べるとこうマインドフルネスがあるみたいなのとかいろいろあるわけで、自己啓発、おー知っとるよそんな言葉は、知っとるよって、でそれをやれって言うんでもこんなんできないよって、はい、また悩んだりとかするわけじゃないですか、はい、できない自分がダメなんだになりますからね。そうそうそう、だからなんかその偉そうに我々も動画撮ってるじゃないですか、はいはいはい、悩んでるよなって思うんですよ。で、悩んでるよな、悩んでる、自分は悩んでる、うんうんうん、けど、うん、なんか人の悩みに答えてみたいっていう思いもある、うんうん、よくその動画があるから、うん、でもお前らも悩んでんだろって、何偉そうに言ってんだよって思ったりもするんですよね、うんうん、あこれ今僕は何を撮ってんだ、うん、魂、だから魂と向き合うと、だからスピリチュアルじゃないって話ですよね。あスピリチュアルの定義が難しいですけど、まあ、スピリチュアルって言葉の定義は難しいですね、うんうんうん、精神的なものになると、精神的なものって何ですかですよ、うん、でまあ自分の心みたいな話であれば、まあ、スピリチュアルな話ですよ、ね、はい、だけどなんか不思議なパワーみたいなっていうと急に怪しくなりますね。怪しくなると、はい、まあ、でもそっちの側面もあるじゃないですか、スピリチュアル、はい、じゃなくてでも、まあ、魂を自分、うん、だとすると、うん、この自分をどう扱うか、うん、だから、まあ、なんだろう、ファンタジーっていうのはもう仕組み云々ではなくて、自分はこう思うみたいな、はい、こうすればこうなる、こうすればこうなるんじゃないかみたいな脳を追求していくみたいな話ですかね。か、まあそのストーリーを自分で作って、うん、その道を歩く、うん、歩こうとする、あ世の中はファンタジー、世の中はファンタジー、 RPG の世界みたいな、あまさしくそうですよね、うん、どうやって魔王を倒すかを考えて進むみたいな、あ魔王が見えないって話ですけどね、魔王が見えないですけどね、はい、魔王を倒すための武器はどこにあるんだわからないですけどねっていう武器もないですからね、うん、聖剣エクスカリバーはどこにも落ちてないですからね、うん、っていうのを想像して進んでいきましょうみたいなことですかね。確かにも止まってクリアする RPG はないですからね、うん、初めにあるお城で、うん、お城の中だけでクリアになる RPG はないですもんね、うん、だとまあこの自分と向き合いながら歩いていくしかない、うん、だとするとまあせめて悪いことはしないとこう、人が嫌がることとか、うん、ダメだよって言われてることとか、うん、せめて それはしてこなかったですっていう、うん、人間でありたいとは思いますけどね、うんうんうん、一旦それでいいのかな動画をまとめようとすると、うん、魂、物質的なものを捨てた時に、うん、あなたは何を持ってますかって聞かれる、うんうん、その時に答えられる、答え何か、まあ、とか満足できる、そう愛されましたって言えるとか、うんうん、まあ、それを実感できるみたいなところですよね、きっと。一人の場合はどうすればいいんですか。一人の場合でも、あ、まあ、そうか、仕事仲間とかいますもんね。そう、まあ、愛されましたとか、世の中のためにこういうなに素晴らしいことしましたとかっていうところじゃないですかね、その満足感。あ、そうか、だとすると、うん、悩んできた、うん、頑張ってきたでもいいんですよね。頑張ってきた、そうそうそう、幸せではなかったかもしれないが、うん、頑張ってきましたと、うん、あ、今ごめん泣きそうあなたは頑張ってるってことですね、うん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 、でそう思えるように死ぬのはそれは幸せかもしれない、
幸せだった、幸せじゃない、幸せと感じたことはないが、うん、頑張ってきた、うん、っていうのを最後にこういい人生だった、あ俺頑張ったじゃん、うん、あかも、あっていう人生かもしれない自分は、うんうん、って思えるように生きていこうみたいなところですかね、はいはい、僕一旦これで OK だと思ってるんですけど、はい、ちょっとわだかまり残ってないですか。いや大丈夫です。あ本当にこう死後の世界があるとか言うとわだかまりがいっぱいですけど、はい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 、まあ、長渕剛は死んだら灰になるだけって、うんうんうん、あ長渕剛が正解じゃないんですけど、そう、はい、そこの話をするとまあ分かんない話じゃないですか。はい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 、すいません、はい、ちょっと魂について考えてみました、うん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録も何卒よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。